はい、どうもヘルザレトです。それでは、ガチホコですねのルート解説やっていきたいと思います。今回は縁側ですね、縁側河川敷やっていきたいと思います。縁側は僕一番好きなホコのマップなのでちょっと力入ってます。じゃあ、早速解説やっていきましょう。ルート A ですね。ルート A は、通常正面ルートです。で僕はこのルート A が一番使用度が高いです。その理由なんですが、まず、それはちょっと後でするとして、ルートから行きましょう。もう正面ルートなんでね、この壁を使って、こんな感じですね、のルートとなります。じゃあなんで僕ここが好きなのかっていうことなんですけど、まず、ここ割りが負けづらいっていうのが多いです。まあ届くんですけどね。で相手の場所見てもらうといいんですけど、爆発の影響が実は来ないんですよ。ここあたりいてもインク濡れてないですよね。なので爆発の被害も受けにくいっていうのがあります。あとは、もう正面に構えるので、こことここの裏とここに、まあ決め打ちですね、僕の場合はするようにしてます。射程が長射程が右上になければもうこっちですね、大きい打ちします。あとはこう進めていっては徐々に進んでいってますが、基本的に右側に構えれるんですよ。なのでこういうところに打っておくと線を作ったと同時にカウント一気に進めれます。もうここで48です。で危なくなったら引いてしまって打ちます。で重要なのはこの打ったタイミングですぐ進むということです。で僕の場合こうやって壁につきます。ここ登らなくてもいいです。でここからこういう登り方ですね。ただ危ない場合はもうこういうところ爆破させて乗ると、まあ、あとはここからは意地でも進めるって感じのルートになります。はい、では続いてルート B の解説いきたいと思います。ルート B は引きこもりルートですね、となります。じゃあなんで引きこもりなのかっていうことなんですけど、まあ、多分もうマップ見てもらうとルート的にすぐわかると思います。右側のルートっていうのがそもそも、移動までが大変です。じゃあせっかくなので今回はここで塗りながらやっていきましょう。はい。スパノは今みたいにジャンプしてから打ち始めるとスライド打ちがしやすいです。じゃあどういう風に行くかっていうことなんですけど、一応こういうルートになってますね。で、行った上で、ここの壁塗りがまず必要なわけですよね。で、かつ、こちらに移動する必要があります。で、引きこもりルートの理由っていうところなんですけど、まず、この上に乗るっていうことですね。で、ここの上に乗るためには、基本、自分たちはここに乗らないとダメです。で、敵がこもってた場合、ここの上か、横、正面、から邪魔されるわけです。やられるともう敵陣のところに矛があるので、正直、取りに行くのが面倒というのが、大きな理由となります。ただしここから来ると全体を見下ろせるような場所に着くので、一気にカウントを進めることも可能なルートになってます。まあただリスクはちょっと高すぎるっていうのはこのルート B の特徴になります。はい、では最後ですね、ルート C の解説いきたいと思います。ルート C は裏取り切り替えルートっていう名前で今回したいと思います。まあ難易度も使用頻度も高めなのかなと思います。野良とやってるとよくこっちのルートが多いなっていうイメージですね。じゃあルート解説からまずやっていきたいと思います。切り替えがしやすいっていうところで言うと、どこからでも相手側に飛べるっていうことですね。ここからも飛べるし、でここからも、こういうルートの切り替えもできます。でもちろんこのまま一気に進めることもできるんですが、危ない時にはこちらに一回引くのも OK ですね。こういうルートに切り替えることもできます。だし、自分としてここにいたんだけど右側敵危ないんで左に逃げるっていうルートもできるので切り替えしやすいルートになります。また、反対ですね、ここからなんですが、後ろぐーっと壁伝いに通ってこういう風に回って進むルートもあるわけです。ただし、今紹介したルートっていうのは、一番
遠回りなルートになるのでカウンター進みづらいです。乗ってしまえばっていうところなんですがね、なかなか難しいところかなと思います。じゃあ運んでみましょう。はい、99ですね。でこの状態で横に行くと一応カウントは進みます。76まで来ましたね。この状態で、行った場合は67まで進みます。じゃあ次ここ降りたら62まで進みます。じゃあ後ろここまで来てまだ60ですね。やっとここの黒いところ、なんかこういう感じになるんですよね。斜めに若干なります。で57と。でこのルートが強いのはここ所が結構決めやすいということですね。この辺りね、相手も降りてくるしか攻撃手段がなかったりするので、射程によっては。で塗ります。で勘がいい味方がいるとこちらが塗ってくれるので、こちら側に逃げて乗り込むっていうこともできます。ただし上に乗ってもカウントは34の状態です。じゃあ一回爆発させましょう。で上で破った時があれなんですけど、スパッタリ割りづらいんですよ。なので乗った瞬間こちらに乗るのが、重要になります。ただ勢いで余って落ちるのでね、気をつけてください。じゃあここからカウントの進め方です。基本的にはもう迫ってくるので、こちらに歩行者一発打ったらもうすぐ進んでください。で20、19となります。もうここは気にせず、回り込みとかもせずノックアウトしてください。これがルート C になります。そうですね、正面突破ルート A は個人的におすすめしてます。まあその中でルート C に切り替えるというのが一番いいのかなという、そうですね、縁側になります。ではチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。またね。